します。それでは改めて伊達選手ご紹介させていただきましょう。伊達選手、1989年にプロデビュー、自己最高のシングルス世界ランキング4位、日本女子選手初の全仏オープンウィンブルドンでのシングルスベスト4、素晴らしい成績を残されました。有明コロシアムで行われたフェドカップドイツ戦で、当時世界ランキング1位のスティフィー・グラフを破った試合を覚えていらっしゃる方も多いのではないでしょうか。1996年に一度は現役を引退されましたが、2008年12年ぶりに現役復帰、その年の全日本選手権のシングルスとダブルスで優勝を果たしたほか、フェドカップ日本代表にも復帰、 WTA ツアーでは通算でシングルス8大会ダブルス6大会で優勝されています。度重なる怪我に見舞われながらもコートに立ち続け、私たちテニスファンにテニスの魅力を惜しみなく届けてくださいました。その輝かしい成績とテニスへの熱い情熱で、日本テニス界、いや世界のテニス界を牽引してこられた功績を称え、ただいまより記念品の贈呈を行います。はじめに WTA スーパーバイザーのケレリン・クレイマーさんより記念の額が贈られます。キャミカ、 On behalf of the WTA, I would like to present you with this collage as acknowledgement of what has been a truly unique and remarkable career, which saw you win 8 WTA singles titles and rise to a career high of world number 4.伊達選手、WTA 全員を代表いたしまして、8つの WTA シングルスタイトルと世界ランキング最高4位を手にされたあなたの稀に見る、そして素晴らしいキャリアに敬意を表し、このコラージュを贈呈したいと思います。Probably just as impressive as those on-court achievements.is the great fighting spirit you always showed, as well as great sportsmanship on court, and always with that wonderful smile off court. そしてそれだけではなく、あなたがいつも素晴らしい、ものすごい闘志、ファイティングスピリットを見せてくださってきたことと、それとまた素晴らしい、スポーツマンシップを見せてくださったこと、そしてそれらを常に明るい笑顔で、もたらしてくださったことを大切に思っております。For so many tennis fans who are here and aspiring players who you see behind you, you have been a true inspiration. For those of us in the WTA family, you will always be remembered for the mark you have made on our sport, and we are truly privileged to be able to call you one of our champions. Kamiko, thank you very much. ここにいらっしゃる多くのテニスファンの皆様、そしてここに並んでいる後輩たち、あなたのようなテニスプレーヤーを目指す後輩たちにとってあなたはインスピレーションであります。あなたが残された足跡は決して忘れられることではなく、あなたをチャンピオンと呼べたテニス界はとても恵まれていたというふうに考えています。どうもありがとうございました。ありがとうございました。WTA スーパーバイザーのケリー・クレイマーさんより記念の額と素敵なお言葉をいただきました。
今素敵な楽団でフォトセッションを行っております。はい、ありがとうございました。続きまして公益財団法人日本テニス協会会長黒柳信夫より記念のトロフィーが贈られます。じゃあ達さん、短く心を込めて、本当に長い間ご苦労様でした。また本当に日本テニスファンの方みんなを代表して本当にありがとうございました。心を込めて、それでは会長と伊達さんでフォトセッションの方にお願いいたします。はい、よろしいでしょうか。ありがとうございました。じゃあワンショットでのフォトセッションと移らせていただきます。はい、ありがとうございました。早かったですか。すいません。続きまして攻撃、続きまして伊達選手の後輩であり元フェドカップ日本代表本大会のアンバサダーでもあります浅越忍さんより花束の贈呈が行われます。ハグさせてください。お疲れ様です。喋っていいんですか私。お疲れ様でした。ありがとう。もう私音響のコーチングみんな聞こえないと思うんですけど解説席で聞いててセカンドセットの 0-5 で1ゲーム取りたいって言った時私涙出ちゃった。もうやだ、まだ取りたいのと思いましたもん。最後まで諦めない姿勢っていうのがすごいなと思って、もう解説今日ほとんど喋ってません。すいませんでした。本当に花束贈呈します。じゃあ一緒に、まず一緒にお写真を。ちょっとメイクが落ちてるかもしれませんが、浅越さんのね。ライブ感のあるセレモニー初めてです。ありがとうございました。ワンショットで、ワンショットでこれ早くやられるとね、すいません、ゆっくりめに。はい、ゆっくりめにいきたいと思います。もうね、それもうみんながすごいですね、この距離感今日は、ね。はい、すいません、すいません、たくさんいらっしゃるのでよろしくお願いします。ありがとうございます。さあ、それではですね、続いては今日はたくさんのプレイヤーの方にもお集まりいただいております現役選手一同から
寄せ書きのプレゼントがあるということですので、お渡しいただきましょう。どうぞ。奈良さんが、でも奈良さんも一言。伊達さん、本当にお疲れ様でした。私は本当にプロになるところから伊達さんとダブルスを組ませてもらったり、練習してもらったり、ご飯に連れてってもらったり、本当に多くの時間を伊達さんが過ごして、本当にいい刺激をもらったと思ってます。本当に伊達さんが2回目復帰してくれて、本当に私たち選手は本当に良かったと思いますし、今の伊達さんがあるからこそ私たちがあると思います。本当にお疲れ様でした。伊達さん、もうすぐに広げていただきました。今日はこの後ゲームがなくてよかったですね。大丈夫です、ゆっくり行きましょう。じゃあ皆さんと一緒にフォトセッションでいいですか。はい、選手の皆さんも入っていただいて、伊達さん後で読みましょうか。前まで、はい、伊達さんこちらに立ちいただいて、すいません、今日は本当にたくさんの方お越しいただいたんですけども、来れなかった人のためにも素敵な写真だけでも、ね、届けたいということでフォトセッションもさせていただいております。ありがとうございます。今 OG が前という、指示が出ましたら、伊達さんは私はどっちに行けばいいなというふうにおっしゃられているということですね。すごいですね、もうスタンド総立ちですね。ありがとうございます。やっぱり私は OG なのかというふうになったので、中腰でいろというふうに指示が出ました。立つのでもなく座るのでもなく、いや座られました。よろしいですか。はい、ありがとうございました。じゃあ、さあ